いる磐梯山は宝の山よ。しようと言っていましたが、うんうん、お二人は、うん、裏切り者にはどういう対応が一番だと思いますか。やはり倍返しでしょうか。どうですか。うーん、やられたらやり返す。似てる似てる似てる。続いてはこちらのコーナー、どっちのいくつナイン。はい、同期なのに大声で乗り切ろうとするのやめてもらって。元気だけはね。すいません、元気だけはね。あのドラマ CD だと、うんうんうん、そうするとやっぱり僕らの立ち位置みたいなものもね、またまたはっきり、出てきてですね、実はあの細谷さんドスケベだってことが分かってるんですね。違うんですよ、あれは違う。あれはね、あのあれでしょ、何でしたっけ、これを言うとね、あの、うん、語弊があるかな、うん、うん、そうですね、あのお笑いが大好きだってことが分かってる。好きです。いやでもあの時はね、緊張してたんです。やっぱりあのイクスアインはあんまり、そんなね、言葉巧みに、うん、ハノイみたいにファーって喋る方じゃないじゃないですか。え、ハノイってファーって言ってたんですか、俺。いや、なんかこう、ムードメーカーじゃないですか。俺ずっとファーって言ってた。ファーっていうか、僕、気質、そう思ってたんですか。質感、質感。パーフェクツオンアミの中でも、コットンのようなやつ。コットン、なんだよこれ。ムードメーカー的、そうやって言え。そうそうそう、質感じゃないですか。うん、あ、なるほど。だからね、スタジオに、うん、なんて言うんですか、始まる前にいる宮野さんとか、うん、はいはいはい、カジさんとか福山さんと、はいはい、わーちゃわちゃわちゃって喋ってる。わーちゃわちゃわちゃ。ちょっとバカにしてますよ、もしかして。さっきからずっと僕らのことを。してる。そんなわーちゃわちゃわちゃってしてる僕らのことを、あなたは傍観していたわけですよね。おもろいなと思って見てた奴らだと思っていたわけですよね。思ってないです。なんかそのね、待機中の宮野さんに、なんか結構似てるんですね、ハーノイはね。わーちゃわちゃわちゃってしてる感じが。でも、エキサインはそんなね、ハーノイからちょっとお前お堅いよ、舞台会に行くんじゃないんだから、みたいな。そうそうね、そんなありましたね。言われるぐらいの、ちょっとまあクールでね、硬いやつなんで、うん、まあ僕もこう待機中は3人を見ながら、うん、面白いな、いいな、と思いながらこう。我慢してたの？我慢してましたね。へぇ。うん。でもドラマ CD 始まるでしょ、うん。でもなんかちょっと面白いセリフが連なっていたじゃないですか。うん、そうだね。なんかでもそれは細谷さんが面白くしたんじゃなくて？いや違う、あれは本当にね、緊張していたんです。なんですか、笑いの、僕笑い好きなんですけど、笑いのなんていうか、印象として、普段面白い人がちょっと面白いこと言っても、なんとなくみんな笑うでしょ。でも、なんとなく笑ったのみんな。いや、なんとなく笑ったらいいけど、なんか笑いやすさってあるじゃないですか、もう。でもね、普段そんな喋んない人が急に面白いこと言っても、え、何言ってんのこいつみたいな空気になるでしょ。僕はその空気と戦っていたんです。ちょっとなことだったら絶対笑ってくれないから、失笑されるぐらいだったら、思いっきりやるんだって。なるほど、で、思いっきりやったわけですね。うん、そう、思いっきりやったんです。ポイントポイントでね。ポイントポイントでね。そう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 。いや、それが最高に面白くてですね、時折見せるそのね、ギャグセンスにですね、僕と福山さんは、うん、あいつずるい、あいつずるいっていつも言ってたわけですね。そうだよ。でも、あれですよ、宮野さんと絡んでるとね、うん、面白いところのシーンで、うん、普通マイクの前立って、うん、なんかこう、マイクの正面向いてるじゃないですか。うん、なんかこう、ドラム CD やってると、うん、なんかその、ボケツッコミの時に、皆、うんうん、さんとこう、体が、こう、アイコンタクト。ちょっとね、アイコンタクト取れる、ね。そうそうそう。あれがすごい、あ、この人もきっと、ものすごく面白いことが好きなんだって。そこ。絶対面白い人が好きなんだ。嘘。僕としてはお芝居のか、間合いだったのに、一緒にお芝居してるよっていう感じで見れたのに、細谷さんは、あ、この人、面白いことが好きなんだってずっと思ってた。いや、その、なんていうか、その、なんていうかな、質感。その聞いたわ。そのコットンのような質感。メール行きました。熱い、汗かいてきたから。細谷さん、汗かきすぎですって。会津磐梯山は宝の山。